こんにちは、速稼塾の久保です。今日は令和2年の6月30日になります。ということで、6月が終わるとキャッシュレス還元が終わっちゃうんですよね。 5% の還元だったんで結構大きいなと思いながら、私はことあるごとにね、 PayPay とかクレジットカードを使って決済していたわけなんですけども、やっぱりね、ぶっきりするような金額が積み重なっていくわけですよ。で、今日は駆け込み需要というわけではないんですけども、まあこれを機会にね、これぐらい買っといてもいいかっていうことで、実はね、ちょびっと買いました。これです、ハードディスク、バッファローの10テラタイプでございます。10テラですよ、ついに。これ価格がね、2万円ぐらいだったんですよ。消費税込みで2万1000円か2000円ぐらいだったかなということで、Amazon で買ったんですけども、まあ、これね、キャッシュバック還元もありがたいんですけども、10テラが2万円で買える時代になったってことなんですよね。これすごいなと思います。今私がね、1テラ、2テラ、2テラとつけてるんですよ。で、それぞれそこそこいっぱいにはなってきたんで、入れ替えようかなという時期ではあるんですよ。で、ハードディスクっていうのは消耗品ですから、だいたい3年ぐらいしたら、ハードディスクそのものを買い替えた方がいいかなと思ってるんですよ。データの破損とかっていうのが起きてきますんでね。まあ、ですんで、そういうのもあって私は3年に1度はハードディスクを全特化することにしています。まあ、そういう時にちょっと整理しながらね、ドラッグしたりとかするわけなんですけども、あとはまあ3年とは言わないんですけども、3年前後に1回パソコンも買い替えてますね。パソコン自体も時代に合わせて、そして自分自身のユーザビリティっていうのに、いや、合ってるものに変えていくことによってね、やっぱり最高のパフォーマンス取れると思います。最近はもっぱら動画ばっかりなんで、エイリアンのね、エリア51、コア i9 っていうのをフルスペックで、70万ちょっと超えたんですけどね、購入することになりました。で、よくよくね、ブルースクリーンになっちゃうんで困ったなと思ってたんですけども、これね、完全に問題解決しました。パソコンをパカッと開けてね、ホコリが溜まってるんで、ホコリを取ると、その熱が上がってくると、それによって、シャットダウンするらしいんですよ。パソコンがね、自動停止するわけなんですよね。だからこのホコリを取ることによって風通しよくして、ファンがよくね、冷却をするようにすれば、パソコン全然止まることはなくなりました。ですんで、問題解決ですね。非常に単純なことだったです。ちょっと話飛んだんですけども、このね、10テラのハードディスクを、これからもう1個買って、2つつけて、20テラで、この3年間をやっていこうかなと思います。まあ動画のバックアップが非常に多いんでね、この10テラといえども簡単になくなっちゃいそうですね。にしてもね、1テラが夢のハードディスクだったわけなんですけどね、今は10テラが気軽に買えて、10テラ単位でこういうふうにね、ハードディスクが買えるのは本当に素晴らしいことだなと思っております。以上ですね。皆さんもね、今日ギリギリで駆け込む需要何するかなと思った時に、ハードディスクね、一つ考えてみてはいかがでしょうか。それでは失礼します。